趣味は節約。ケチエピソードないケチエピソード、いろいろあるけど、最近思ってるのは、弁当とかにさ、こう20円引きみたいなシーの？ルがペタペタ貼られるじゃん。ほんで俺ね、ああいうやつしか買わないんだよね。半額みたいなやつ。半額みたいなのも最高だね。最高だし、じゃあ弁当の種類欲しいのとかじゃなくていいのみたいな話があるけど、あれがね、美味しいソースに見える。なるほど。ケチだから。ケチだから。なるほど。あれがついてる弁当が美味しい弁当に見える。はあ。何が食いたいかじゃねえんだ。そうそう。なんとなくお得感みたいなやつ。好物とかないの？好物はね、ある。好物はあるけど、それで言うと、一番の好物は半額シールケチすぎかな。